네, 여러분 안녕하십니까? 皆さんこんばんは。 우리를 위해서 이 장소를 지어 놓으셨나 봐요. 私たちのためにこの建物が建てられたかのように思います。 가족처럼 딱 맞는 이 장소에 딱 맞게 우리들이 모여서 이렇게 하나님의 말씀을 듣고 있나 봅니다. 家族のような温かい雰囲気の中で人数もちょうどよく場所もちょうど与えられこのように御言葉が聞けることを感謝いたします。 그리고 여러분의 그 분위기와 또 이 강의에 임하는 태도가 너무나 마음에 들어요. 皆さんのこの講義を聞く心といいますか、本当に感謝しています。 한 사람도 조는 사람이 없어요. 一人も居眠りしている人たちがいません。 어쩌면 이번 기회에 여러분들이 하나님을 경험할 것 같은 그런 생각이 듭니다. この機会にたくさんの方々がイエス様に出会われるのではないかなと思います。 우리를 만드신 그 하나님 만나기만 하면 모든 문제가 해결이 됩니다. 私たちを作ってくださったその神様に出会えば全ての問題は解決されます。 네. 첫 시간에는 우리 십자가의 의미에 대해서 말씀을 드렸습니다. 今日の最初の講義では十字架の意味についてお話しいたしました。 두 번째 시간에는 그 하나님을 내 마음에 모시는 그런 과정들에 대해서 말씀을 드렸습니다. すいません、間違えました。昨日の夕方は十字架の意味についてお話ししました。そして今日の朝はその十字架をどのようにして私たちの心に受け入れるのかについて話をいたしました。 오늘은 질병이 어떻게 생겼는지 또 어떻게 회복하는지에 대해서 말씀을 드리도록 하겠습니다. 今夕はこの時間病がどこから来るのか、そしてそれがどのように回復するのかお話ししたいと思います。 중국에는 의학 서적이 있는데 소문이라고 하는 의학 서적이 있습니다. 中国には医学書店、医学の本があるんですけれども、ソモンという医学の本があります。 2000년도 더 되는 책입니다. 2000年前に書かれた本です。 그런데 이 소문에는 이러한 글들이 있습니다. そのソモンの中にはこのような内容があります。 이걸 이제 일본어로 보면 이렇습니다. 紀元前1、2世紀に書かれた古代中国医学書である祖門には感情と臓器の関係が記録されています。怒りは肝臓を傷つけます。過度な楽しみは心臓を痛めます。過度な思考は脾臓を傷つけます。悲しみは肺を傷つけます。恐怖は肝臓を傷つけます。 기원전 1세기, 2세기 그러니까 지금 2000 몇 년이죠? 2025년. 그렇다면 2100년, 200년 전에 이렇게 쓰여진 책이에요. ほぼ2000年前にこの本が書かれたわけです。 근데 중요한 여기에 그 요지는 감정과 우리들의 이 장기와의 관련이 있다고 하는 거예요. ここに書かれている内容は私たちの臓器とこの感情は関係がある、影響し合うと書いてあります。 그래서 분노는 간을 상하게 하고 과도한 즐거움은 심장을 상하게 하고 이렇게 관련이 있는 것에 대해서 말씀하세요. 過度な楽しみは心臓を痛め、そして怒りは腎臓を傷つけるというふうに書いています。 한국에도 이러한 유사한 책이 있는데 동의보감이라고 하는 책이 있습니다. 韓国にもこのような似たような本があります。その本は東院法眼という本です。 이 동의보감에는 실제적으로 신체와 이 마음과 관련된 것을 그림을 그려놨어요. この東院法眼の医学書には実際にこの脳と臓器が関係があるというふうに絵で書かれています。 자세히 그 글을 보면 이렇습니다. その中の内容を見ますと、女性が心配や
女性が心配や怒りや悩みの感情を持ち続けると、乳房にしこりができることがあります。これは痛くも痒くもなく、5年、7年と経つと腫れ物の表面が黒ずみ、内側から腐敗して崩れ始めます。このような症状を乳がんと言います。東方胃管外形変3 U。 여자들이 근심하고 노여움에 속이 상하면 유방암이 생긴다고 하는 거예요. 女性の方が心配や怒りを持ち続けると乳がんになると書いています。 즉 마음과 질병이 관계가 있다는 얘기입니다. なので心とこの病は関係があるということです。 그래서 병을 고치기 위해서는 뭘 살펴봐야 되겠어요? では病気を癒すためにはどこを見る必要があるのでしょうか。 마음을. 心を見る必要があります。 그래서 이 동의보감을 쓴 분, 그분이 쓴 글을 지금도 허균 박물관에 있는데, 여기를 보면은 그걸 더 자세히 알 수 있습니다. この東院法官を書いたホジュンというお医者さんがいます。そのお医者さんの博物館にはこのような、文章が飾られています。 그 영상을 보도록 하겠습니다. その動画を見てみたいと思います。保純博物館があるのですが、保純博物館に行くと横に大きな壁にこのように記されています。昔の飛び抜けた医者は人の心をうまく落ち着かせて病気にならないようにしていましたが、今の医者たちは人の病気だけに気を止めて人の心は気に留めることを知らない。これは根本を捨てて終わりを追えば、源流を探さず支流だけを探すのですから、病気を癒すことはどれだけ愚かなことではないかと記録されています。ですから本当に保純は人のための、人の心のためにこのように遠い法観を作ったのだと思います。 그래서 이 책을 쓴 허준은 병을 완전히 고치기 위해서는 마음을 살펴봐야 된다라고 얘기합니다. この本を書いたホジュン医師は病気を完全に癒すためには心を癒す必要があると言っています。 우리 글을 읽어보도록 하겠습니다. この文章を読みたいと思います。 精神の病は至る所に広がっており、人々が苦しむ病気の10分の9はここに根源がある。家庭内の問題ががんのように魂を蝕み、生命力を弱めていることもある。罪の後悔が体の機能を損ない、精神の均衡を崩すこともある。 질병의 10분의 9는 마음에서 오는 것입니다. 病気の9割は心から来ると書いてあります。 우리는 10분의 1만, 즉 마음이 아닌 부분만 계속 살펴보고 있는 거예요. しかし私たちはその10分の1割の部分だけに目を向けているのです。 그래서 마음을 살피면 병을 고칠 수 있는 것이죠. なので心を探れば、心を見れば病気を癒すことができます。 근데 마음은 어떻게 그러면 바꾸죠? では心はどのように変えることができるのでしょうか。 마음을 바꿀 수 있는 유일한 길, 그것은 예수님만이 우리의 마음을 바꿀 수 있어요. 心を変える唯一の方法、それはイエス・キリストのみが私たちの心を変えることができます。 만약에 내가 스스로 마음을 고칠 수 있다면 굳이 예수를 믿을 필요가 없어요. もし私たち自分の力で心を変え、心を癒すことができるのであれば、わざわざキリスト教を信じる必要はありません。 내가 마음을 내가 고칠 수 없기 때문에 마음을 고칠 수 있는 예수님을 믿는 거예요. 私たちが私たちの心を癒すことができないので、私たちの心を癒してくださるイエス様を信じるのです。 우리의 마음은 아까 뇌에 들어있다고 얘기했어요. 私たちの心は脳にあると先ほどお話ししました。 그래서 마음의 변화는 몸의 변화를 가져오게 됩니다. なので心の変化は体の変化を及ぼします。 포르투갈의 그 남성분이 근위 영양증이라고 한
그 병에 걸렸어요. 13살 때. ポルトガルにいるある男性が13歳の時に、筋ジストロフィーという、病気になりました。 근데 이 병은 불치병이에요. この病気は難病です。 그래서 이 사람이 걸을 수가 없기 때문에 휠체어를 13살부터 타기 시작을 했어요. そして歩くことができなくなってしまったので13歳の時から車椅子生活を始めました。ポルトガルの男性ルフィーノ・ボレゴさん61歳は13歳の時リスボンの病院で筋ジストロフィーという希少な遺伝病と診断され車椅子生活を始めた。筋ジストロフィーは筋肉が弱くなり歩行が困難になるだけでなく心臓や呼吸器の機能まで徐々に悪化する進行性の難病である。 48년 동안 이 휠체어를 탔어요. 48年間車生活を、送りました。 그런데 의사가 바뀌어가지고 다시 진단을 해보니까 이 사람이 근무력증이라고 하는 새로운 병명을 알게 됐어요. そして担当医が変わり新しく診断したところ彼の病気は筋無力症であると新しく診断されました。 근데 그 무력증은 재활 운동을 하면 회복될 수 있는 병입니다. この筋無力症というのはリハビリをすれば回復することができる病気でありました。 네, 그 기사를 보도록 하겠습니다. この記事を少し見たいと思います。そうして車椅子の上で40年以上過ごした後、2010年、ある神経医が彼の病気が筋ジストロフィーではなく筋無力症であることを発見した。筋無力症は筋肉を使うにつれ疲労を感じやすくなり、筋力が弱くなる症状だが、薬物治療が可能な病気である。 자, 이제 병명이 바뀌었어요. このように病名が変わりました。 그래서 그전에는 고칠 수 없는 병이라고 생각했는데 이제는 고칠 수 있는 병이라고 그 생각이 바뀌게 된 거예요. 以前はこの病気は癒されることがないというふうに診断されたんですけれども、新しく診断されこれは回復することができる病気だと新たに診断されたのです。 이제 그는 희망이 생긴 거예요. 彼の心の中に希望が出てきました。 운동하기 시작했어요. 運動をし始めました。 그리고 그는 일어섰어요. そして彼は立ったのです。 48년 만에 일어선 거예요. 48年ぶりに立ちました。 ルフィーノさんは40年以上使わなかった足の筋肉を使うためすぐにリハビリ治療に入りました。1年後彼はついに自分の両足で歩くことができるようになった。 여러분의 병을 의사들은 고칠 수 없다고 얘기했는지 몰라요. 그러나 하나님은 고칠 수 있다라고 얘기합니다. 皆さんの病気をお医者さんは治すことができないと診断したかもしれません。しかし神様はあなたの病気は癒されるとおっしゃってます。 하나님 의사가 더 잘 봐요? 세상 의사가 더 잘 봐요? 神様のお医者さんがもっと正しいですか？もっと治療をよくすることができますか？それともこの世にいるお医者さんの腕の方がいいですか？ 네, 가미사마 맞습니까? 神様ですか皆様？ 네. 만약에 그것을 믿으면 실제적으로 일어날 수 있어요. 이분처럼. もしそれを信じればこの人のように実際起きることが立ち上がることができます。 즉 우리들의 마음은 우리들의 몸을 모두 다 관리하고 있는 것이죠. 私たちの心は私たちの体を支配することができます。 그런데 사람들이 이 마음과 몸이 관련돼 있다고 하는데 그러면 어떤 마음이 우리들의 병을 주는가 하는 거예요. では人はこの心と体が関係があると言いますけれども、ではどのような心が病気になるのか。 이런 마음입니다. このような心の状態です。 人間が苦しむ病気の多くは心の消沈によるものである。悲嘆、憂慮、不満、後悔、自責、不信、こうしたものが一切勢力を破壊し衰弱と死を招くようになる。
밥 먹을 때 성질을 내면 소화가 안 돼요. ご飯を食べるときに怒りながら食べると消化されません。 슬픔과 걱정과 불만과 후회가 있으면 병이 오는 거예요. 悲しみ、心配事、後悔、そういうことをすると病気になります。 여러분 이것을 잘 외워놓다가 아프고 싶으면 계속 이렇게 하세요. 皆さんこれをよく覚えておいて、病気になりたいのであれば、このようになさってください。 네, 한번 슬퍼해 볼까요 오늘? 一回悲しい感情に浸ってみましょうか。 계속 후회해 볼까요? ずっと後悔してみましょうか。 그래서 이걸 잘 여러분 기억해 놓으셨다가 이렇게만 하지 않으면 반대로만 하면 여러분 건강해질 수 있다고 하는 거예요. これをよく覚えていただき、こうではなくこの反対のことをすれば健康が回復できるということです。 그럼 어떤 마음이 건강하게 만드는가? ではどういった心の状態が健康を回復させるのでしょうか。勇気、信仰、希望、同情、愛は健康を増進し、生命を伸ばす。満足した気持ち、快活な精神は肉体を健康にし、精神を強める。心の楽しみは良い薬である。箴言 17-22。 용기, 희망, 믿음, 동전, 사랑. 勇気、信仰、希望、同情、愛。 여러분 용기 있습니까? 皆さんは勇気がありますか？ 네. 아까 우리 장로님 간증하는 거 보니까 부인한테 기가 꺾여가지고 용기가 꺾였다고 그러던데. 先ほどの長老さんの証を聞きますと、奥様にあまりにも強く言われ、心が折れてしまい、勇気をなくしたと言っていました。 네. 용기가 끼면 안 됩니다. 勇気がなくなってはいけません。 희망을 가져야 되겠죠. 希望を持つ必要があります。 특별히 우리 마음에 사랑이 있어야 돼요. 特に私たちの心の内に愛がなければいけません。 그 사랑은 하늘로부터 옵니다. その愛は天からやってきます。 우리 처음에 아담과 하와는 얼마나 건강했는지 몰라요. 最初に作られたアダムとエバは本当に健康に作られました。 그래서 처음에 만들어질 때부터 여자는 남자의 어깨 정도 이렇게 키가 왔어요. 最初作られた時から、女性は男性より少し、背丈が低く、想像されました。 더 큰데 여기가. 그래서 얼마나 건강하게 그렇게 태어났는지 몰라요. 健康的に、想像されたのです。 彼の顔立ちは完璧で美しく、顔色は白くもなく、青白くもなく、赤みがかった健康で豊かな色合いで輝いていた。イブはアダムほど背が高くなかった。彼女の頭はアダムの肩より少し上に達していた。彼女もまた高貴で完璧な対称性を誇り、美しいものであった。 우리가 처음에는 이렇게 건강하게 태어났다고 하는 거예요. 私たちは最初このように健康に生まれました。 걱정해서 주름살이 생기고 그리고 맨날 우리는 과로 해가지고 이렇게 피부가 거칠어지고 이러지 않았다고요. 건강하게 생겼다고요. 毎日心配をし、顔にシワができ、そして、毎日過労し、このような、体になったわけではありません。 그러나 그가 죄를 지은 다음부터 선악과를 먹은 다음부터 그 건강이 약해지게 됐어요. 彼らが罪を犯した後、そして善悪を知る実を食べた後、健康を失い始めました。 즉 죄가 들어온 다음부터 사단이 들어온 다음부터 우리 안에 병이 생긴 거예요. すなわち罪が入ってきた後、サタンが私たちの心に入ってきた後、私たちは、病気になり始めたのです。 하나님은 절대 병을 주지 않아요. 神様は私たちに決して病気を与えません。 만약에 하나님이 병을 주고 병을 고치고 그렇다면 쇼를 하는 거예요. もし神様が病気を与え、そしてまたそれを癒すということをするのであれば、神様のそれはただのショーです。 병 주고 교회에 돈 내면 병 회복해 주고 이런 하나님 같으면 믿을 필요가 없다고 하는 거예요. 病気を与え、そして献金をしたら病気を癒す、そういった神様なのであれば信じる必要はありません。 헌금 안 내면
병 준다고 하는 저주한다고 하는 그런 교회는 다닐 필요가 없는 거예요. 献金をしなければ呪われる、そして罰が与えられる、そのような教会には通う必要はありません。 하나님은 절대 병을 주지 않아요. 神様は決して病気を与える方ではありません。 사단이 병을 주는 거예요. サタンからこの病気は来たのです。キリストは決して体の組織内に死の種を植えなかった。サタンは神への不従順を意味する善悪の実をアダムに食べさせようと誘惑したとき、死の種を植えた。 그래서 사단은 우리가 죄를 지은 다음부터 병을 우리들에게 넣어주기 시작했어요. サタンは私たちが罪を犯した後、このような病気を植え付けてきました。 그래서 생명의 하나님께 우리가 돌아가면 하나님께서 우리들에게 건강을 주시는 거예요. しかし生命の源である、命の源である神様に私たちが立ち返れば、神様は私たちの健康を回復させてくださいます。 그래서 생명과 사망, 선과 악, 이 둘 중에 우리가 하나를 선택해야 되는 거예요. 生命、命と死、そして善と悪、このどちらか私たちは選択する必要があります。 그래서 우리는 이 죄악 가운데 살면서 하나님을 선택하기 위해서 하나님을 부르는 거예요. 私たちはこの罪の世界で神様を選びたいと望んでいるので、神様を呼び求めるのです。 하나님의 이름을 망령되이 부르는 것은 그것은 죄지만 하나님을 만나기 위해서 간절하게 부르는 것은 그것은 하나님께서 원하시는 바예요. 神様の皆をみだりに、呼ぶ、神様の皆を侮辱するために呼ぶのであれば、それはいけないことです。しかし神様に出会いたい、神様に心を捧げたいと思い、神様に助けていただきたいと神様を呼び求めること、それは神様が私たちに望んでおられることです。 죄악에서 빠져나오기 위해서, 통증에서 벗어나기 위해서 수천 번 수만 번 부르는 것은 하나님을 만나고자 하는 것이기 때문에 하나님께서 기뻐하시는 것이에요. その罪から逃れたい、解放されたい、そしてこの痛みから解放されたい、そう願い神様の皆を数百回数千回呼ぶこと、それは神様が喜ばれることであります。 우리들의 선택력을 사용하는 것입니다. 私たちの選択力を発揮するのです。 命を与えうるすべての力は神から来る。人が病から回復するとき、その人を回復させてくださるのは神である。病気や苦しみ、そして死はいわば反作用の結果なのである。サタンは破壊者であり、神は回復者である。 우리는 어느 쪽을 선택하느냐 하는 것입니다. 私たちはどちらを選ぶのでしょうか。 하나님께서는 우리들에게 처음에 만드실 때 엄청난 활력을 우리에게 넣어 주셨어요. 神様が私たちを最初に創造された時に、力を与えてくださいました。神は人間に非常に大きな活力をお与えになった。そのため人間は歪んだ習慣の積み重ねの結果としてもたらされた数多くの病気に抵抗することができ、6000年の間生き延びることができた。 우리의 몸에 활력을 많이 축적해 놓았다고 하는 거예요. 私たちの体に非常に多くの大きな活力を与えてくださったと書いてあります。 그런데 우리가 죄를 짓고 스트레스를 많이 받으면 이 활력이 많이 빠져나가는 거예요. でも私たちが罪を犯し、そしてストレスがたまるとこの活力が消耗されます。 한 아주머니가 저희를 찾아왔어요. ある女性が私のところにやってきました。 32살 먹었어요. 32歳の女性でした。 남편도 32살이에요. ご主人様も32歳でした。 그런데 남편이 17살 때부터 도박을 하기 시작해서 32살까지 도박을 했는데 그는 도박하면서 몸이 너무나 약해져서
부부가 잠자리도 같이 못 한다는 거예요. 彼は17歳の時からギャンブルを始め32歳になる時までギャンブルをし続けました。でもそのギャンブルをし続けることによって体があまりにも弱くなってしまい、まだ若いにもかかわらず夫婦一緒に寝ることができなくなってしまったと彼女は言いました。 즉 남의 돈을 따먹기 위한 것이 가장 스트레스를 많이 받는 거야. 人のお金をこう盗むというギャンブル、これは本当にストレスの高いことです。 그래서 80, 90세 된 사람보다 더 늙어버린 거예요. 80、90の人よりも、老けてしまいました。 즉 활력을 많이 빼가버리면 그 활력이 줄어서 생명이 이제 거의 끝나가는 거예요. この活力を使いすぎてしまうと生命が短くなります。 자, 우리가 활력을 많이 갖다 쓰면 우리는 쉽게 늙고 쉽게 병이 드는 거예요. 私たち活力をたくさん持って使ってしまうと私たちは、すぐ、老化し、そして、生命を、短く短縮してしまいます。 그래서 의사들은 거의 다 암의 원인을 스트레스라고 얘기를 해요. ほとんどの、お医者さんが言うにはがんの根本的な、理由はストレスだと言います。 しかし、もし生命力があまりにも急速に消耗されると、神経系は現在使用する力をその源から借りることになり、そして一つの器官が損傷を受けると、すべてが影響を受けることになる。 활력을 갖다 많이 써버리면 우리들이 병이 오는 것이에요. 活力を前もって、使ってしまうと病気になります。 하나님께서는 우리 안에 회복할 수 있는 능력을 넣어주셨어요. 神様は私たちに回復することのできる力を与えてくださいました。 남미에 있는 원숭이는 이 그 망고 이파리 같은 그 독성이 있는 이파리를 먹어요. 南の方にいる猿はこのマンゴーの葉を好んで食べます。しかしそのマンゴーの葉には少し毒が含まれています。 유카립터스 오일도 그렇습니다. ユーカリも少し毒素を含んでいます。 그런데 그들이 그 원숭이가 해독제를 먹는 걸 보게 된 거예요. しかしその猿がその葉を食べた後解毒、剤を食べているのが分かりました。 우리 영상으로 좀 봅시다. この動画を見たいと思います。 たとえ関連性を感じることができても、動物が自分にとって有益な物質をどのように見つけているのかは分かりません。たとえ関連性例えばザンジバルの猿がどのようにして解毒剤として木炭を食べるようになったのかは分かりません。彼らは毒性の強いマンゴーやアーモンドの葉を好んで食べます。さらに人々が火を消して残った炭も好んで食べます。木炭は泥と同じように毒を中和して吸収する性質があるので、有毒な餌による副作用を軽減してくれます。 動物たちの治療法は食べることだけではありません。カプチンザルはハイパーの木を見るとその葉を落としていきます。食べるためではありません。その代わりに猿はその葉っぱで体をこすります。 そうすることで葉っぱに含まれる強力な殺菌成分が皮膚病を防ぎ、蚊に刺されるのを防いでくれるからです。 동물들이 해독제를 발견했어요. 動物たちが解毒剤を発見しました。 천연계 속에는 해독제가 있어요. 自然界の中には解毒剤があります。 우리는 뉴스타트 건강법을 알아요. 私たちはニュースタート健康法を知っています。 음식과 운동과 물과 햇볕과 공기와 휴식과 절제와 하나님을 믿는 것, 이것이 우리들에게 준 건강 비법이에요. 私たちこのニュースタート、食事、運動、
お水、日光、空気、そして休息、節制、神様を信じることです。 우리들에게 어떻게 건강할 수 있는지 방법을 주셨어요. どのように健康でいられるのか、その方法を教えてくださいました。 예를 들면 소나무에 가지가 잘리면 소나무가 죽지 않고 송진이 그것을 막아버려요. 松の木の表面傷つけば、そこから液が出、その木を守ります。 송진을 하나님께서 넣어놓고 소나무를 만드셨어요. この液も含んで、神様はこの松の木を作られました。 사람이 다리가 부러지면 그 뼈를 붙일 수 있도록 악교지를 사람 속에다 넣어놨어요. もし人が骨折したらその骨と骨をくっつける成分を体は含んでいます。 즉 우리 몸에는 회복제가 있다고 하는 거예요. なので私たちの体自体がこの回復する力があるのです。 암을 걸리면 암을 죽일 수 있는 면역이 우리 몸속에 있다고 하는 거예요. がんになった時にそのがんを殺すことのできる免疫の力が私たちの中にはあります。 그런데 기부스를 해서 뼈를 붙여야 되는데 붙이는 약은 우리 몸속에 들어있고 붙이는 것은 기부스를 하는 것은 의사가 해주는 거예요. 骨折した時にギブスをしますけれども、骨と骨をくっつける、その力は私たちの体の中にあります。しかしそのギブスをしてくれるのはお医者さんがギブスをしてくれます。 그런데 기부스를 잘라버리고 마음대로 운동하면 다리가 또 떨어져 나가는 거예요. でもギブスをはめないで、自分勝手に動けばまた骨は折れてしまうわけです。 우리들이 스트레스로 인해서 병이 왔는데 병을 고치면서 또 스트레스를 받으면 병이 안 낫는 거예요. 私たちストレスで病気になりました。しかしストレスを抱えながらストレスを、もらい続けながら、生活をすると病気が癒されません。 즉 마음을 바꿔야 되는 거예요. すなわち心を変える必要があります。 계속 걱정하면서 병만 낫겠다고 하는 것은 그건 자기 기만이에요. 心配し続けながら病気は回復、したらいいと思うというのは自分自身を騙していることになります。 자, 다시 한번 반복하겠습니다. もう一度、言います。 지금 혹시 졸리신 분은 눈을 번쩍 뜨세요. 今ちょっと眠い方は目をパッチリ開いてください。 이 앞에 누가 서 있죠? この前に誰が立っていますか？ 가장 세상에서 멋있는 사람이 서 있는데요. 世界で一番ハンサムな人が立っています。 와다시노 나마에와 연사마 데스. 연사마이스 배용준, 와다시와 김용, 다카라 와다시와 연사마 데스. 여러분 인정해 주세요. 皆さん同意しますか？ 네, 연사마 잘 보세요. ヨン様がはっきり見えるように目をパッチリ開けといてください。 네. 자, 뼈를 붙이는 것은 우리 몸속에 있는 그 접착제가 있어요. 骨をくっつけるのは私たちの体の中に、その骨をくっつける、力があります。 움직이지만 않으면 붙어요. なので動かさなければ骨と骨はくっつくようになっているのです。 스트레스를 받기 때문에 암이 생겼어요. ストレスがたまりがんになりました。 스트레스를 없애면 암이 나와요. ストレスをなくせばがんが癒されます。 걱정하면서 스트레스 받으면서 암 나으려고 하는 것은 잘못된 거예요. 心配しながらそしてストレスを受け続けながらがんを癒そうとするということは間違いです。 하늘의 원칙이에요. これが天の原則です。 그래서 예수님이 필요한 거예요. なので私たちにはイエス様が必要です。 もし人が皮膚を切ったり骨を折ったりすると、すぐに自然はその傷を治し始めるので、人の命が保たれる。しかし人は自然の働きを妨げることによって、それが自分に十分に作用しないようにすることもできる。 그래서 우리가 스스로 방해를 하기 때문에 병이 잘 낫지 않는 거예요. 私たち自分自身がこの癒すことを、妨害するので邪魔するので私たちは病気がなかなか回復しません。
우리 몸 안에는 면역이 있어요. 私たちの体の中には免疫力があります。 그 면역은 피 속에 들어 있어요. その免疫力というのは血液の中で、血液の中にあります。 그것은 우리 몸에 병균이 들어오면 잡아먹거나 또는 피가 상처로 흐르면 피를 멈추게 하는 역할을 하게 되는 것이죠. 私たちの、体内にウイルスや菌が入ってきたら、それを殺し食べるか、処理するか、そしてまた、その傷がついたら、その出血をしないように止めることもできます。 그런데 이 피는 굵은 뼈 골수에서 생산이 돼요. この血液はどこで作られるのかと言いますと、骨から作られるわけです。 그런데 이 면역이 하는 역할을 우리가 살펴보면요. この免疫力の働きを見てみますと、 우리 집에 어느 날 개를 2마리를 묶어놓고 한 10여 년 전에 한 20년 전에 묶어놓고 사람이 나타나지는 않는 거예요. 20年ほど前だったと思います。私たちの、家のところにこの2匹の犬を、置いて主人がいなくなりました。 그 20년 전에 이 개가 비쌌어요. 20年前この犬はとても高い犬でした。 수컷과 암컷이에요. メスとオスでした。 근데 수컷은 약해요. 싸움도 잘 못하고. オスは、弱く喧嘩もあまりできませんでした。 근데 암컷은 얼마나 싸나운지 몰라요. でもオスが、メスちょっと待ってください。 암컷이 싸놨다. 암컷이 남자였죠. 온나. メスは、すごい穏やかだったんですけれども、オスは、本当に、凶暴でした。 이 개들도 사람과 비슷하나 봐요. 犬も人と一緒ですね。 암컷은 싸나워요. メスは、もう私なんて言うんですか、メスが凶暴で、オスが穏やか。私なんて言った。 오늘 너무 통역을 많이 시켜가지고 지금 すみません、なんかちょっと頭が。 과해져 버렸어요. 이제. 그냥 쉽게 온나로 합시다. 단세로. 그러니까 이 수컷은 다른 개가 오면 나를 물까봐 막 짖는 거예요. なのでオスは、近くに違う何か、人や、犬が近づいてくると自分がやられてしまうんじゃないか、傷つけられるんじゃないかと思い、吠えます。 근데 암컷은 싸나우니까 짖지도 않고 있다가 오면 확 물어버려요. でもメスは、ただじっとしていて、近くに誰かが来たらただ、噛みつくのです。 그러니까 우리 몸이 면역이 약하면 막 짖어대요. 이 이상한 병균 같은 것만 가까이 와도 짖어대요. 私たちの免疫力が、衰えると、何かちょっとしたものでも入ってくると、体がそれに過敏に反応するのです。 그래서 병균 비슷한 꽃가루만 묻어도 동물 털만 묻어도 갑자기 두드리게 확 나와버려요. なので、少し菌と似ているような、花粉とか、動物のペットの毛などが体につくと、それにすぐ反応してしまうのです。 이거 알레르기. これはアレルギーです。 알레르기는 면역이 약해져 있다고 하는 거예요. アレルギー反応を起こすということは免疫力が落ちているということです。 천식이에요. 이 병균 비슷한 꽃가루만 두라도 캬캬캬캬 이게 천식을. 喘息も自己免疫疾患です。 그래서 알레르기에 있는 것은 면역이 지금 약해져 있으니까 면역을 강하게 하라는 얘기나 다름없습니다. なので何かのアレルギーがあるのであれば免疫が落ちているということなので免疫を高める必要があります。 건강하면 그런 거 하지 않아요. 健康であればそういう反応は起こしません。 즉 면역이 약해져 있다고 하는 건 어디가 약해져 있죠? では免疫が衰えているということはどこが弱っているのでしょうか。 피가 약해져 있다고 하는 것은 피 생산을 하는 뼈 속이 약해져 있는 거예요.
健康な血液が作られてないということは、この骨が弱っているということになります。 즉 우리의 뼈가 지금 약해져 있기 때문에 면역이 약해져 있고 면역이 약해져 있기 때문에 병균을 잡아 죽이지 못하고 있는 거예요. すなわち骨が弱っているので私たちの免疫が落ち、そして免疫が落ちているので外部から来るそのウイルスや、菌などと戦うことができないのです。 이 말레이시아에서 한 의사 부부가 왔어요. マレーシアからお医者さん夫婦がやってきました。 근데 부인은 간호사고 남편은 의사예요. 奥様は看護師で、ご主人様はお医者さんでした。 그런데 그 간호사 부인은 오랫동안 알러지 때문에 음식을 잘 먹을 수가 없어요. この奥様看護師だったんですけれども、長い間アレルギーがあり、いろんな食べ物を食べることができませんでした。 그루텐이나 콩이나 두부나 이런 걸 먹으면 두드리기가 나고 이 목이 부어버려요. グルテン、豆腐、大豆、そういったものを食べると、体にブツブツができ、そして、扁桃腺のところが腫れます。 그래서 거의 음식을 제한적으로 먹기 때문에 아주 조금씩만 먹는 거예요. そしていろんな食事を制限し、本当に少しの量だけを食べていました。 저는 그분하고 상담하면서 이런 얘기를 충분히 해주고 우리의 면역이 강하면 얼마든지 다 먹을 수 있어요. 私が今日の講義のような話をし、私たちの免疫力が高まれば、どんな食べ物を食べても、それにアレルギー反応は起きませんよと言いました。 그는 제 말을 받아들이고 기도하면서 마음을 바꾸기 시작을 했어요. 彼女は私と話した後、それを受け入れ、お祈りをしながら自分の心を変えてくださいと祈りました。 남편이 의사고 본인도 간호사기 때문에 현대의학을 가장 잘 알고 있다고 생각하는데 그 의학보다 하늘의 의학이 더 대단하다고 하는 것을 받아들이고 그가 실천에 옮기기 시작을 했어요. 夫は、ご主人様はお医者さんですし、彼女は、看護師です。なのでこの医学的な知識はたくさん持っています。しかしこの天の医学を信じようと、思ったのです。 그런데 이분이 고쳐지기 시작하는 거예요. でも彼女が少しずつ癒され始めました。 私は自分自身に頼る傾向がありました。そして自分の思いの中で神様の力をリミットさせていました。神様に委ねるべき重荷を自分で背負おうとすることがありました。これは私の問題であり、手放して休むことを学ばず、神様を完全に信頼していませんでした。院長先生に食べ物のアレルギー問題をお話しした時のことです。私は16年間その問題を抱えていました。最初はどうにかして克服しようとしました。しかし時間が経つにつれて諦めるようになりました。もしかしたら癒されることは神様の御心ではないのかもしれない。このアレルギーは肉体のトゲとして私はただこのまま生きていくしかないのだ。だからただ食べなければいい。豆腐は食べられない。大丈夫。大豆も食べられない。大丈夫。パンも食べられない。大丈夫。院長先生がおっしゃいました。そんなことはありません。それは神様の思いではなく、あなた自身の思いです。その時私は気づかされました。そうです。私は神様に求め続けることをあまり喜んでしていませんでした。そして神様は講義を通してもう一度私に気づきを与えてくださいました。神様と深い関係を築き、すべてを委ね従うことでした。そして否定的な思いが神様の力を制限しようとするとき、私は神様の声に従い、選ばなければならないことを食卓の前に立ったとき、私はただこう言いました。神様、食卓にあるものは何でもいただきます。16年間私は食べ物を見るたびに何を使っていますか？グルテンは使っていないですよねと尋ねていました。食卓の前でその思いが頭の中をぐるぐる回っていたので、それを消そうとしました。神の恵みによってセロナムに来れてからは何を食べてもアレルギー症状は出ていません。本当に感謝します。神様を賛美します。
16년 동안이나 먹지 못했던 음식을 먹게 된 거예요. 16年間食べることのできなかった食べ物を食べることができるようになったのです。 하나님께서는 낫기를 원하시는 거예요. 神様は私たちが癒されることを望んでおられます。 즉 피가 아까 면역이라고 그랬는데 그 피는 우리의 골수, 뼈 속에서 생산이 되는 거예요. この血液がの中に免疫の力があると言いましたけれども、この血液を作るのは骨です。 그렇다면 이 뼈가 왜 약해져 있느냐 하는 거예요. ではこの骨がどうして弱くなってしまったのでしょうか。 저는 오랫동안 이러한 그 자가 면역 질환, 즉 면역이 약해서 생기는 병들에 대해서 수없이 많은 책들을 보게 됐어요. 私はこの自己免疫疾患に関するいろんな本を読みました。 거기에 해답이 없었어요. そこにはしかし答えがありませんでした。 그러나 어느 날 성경을 보는데 거기에 해답이 있었던 거예요. しかしある日聖書を読んだんですけれども、答えはそこにありました。 뼈가 약해지는 이유를 설명했어요. そこに骨が弱くなる理由が書いてあったのです。 心の楽しみは良い薬である。魂の憂いは骨を枯らす。箴言17の22。 심령의 근심은 뼈를 망가뜨리는 거예요. 魂の憂いは骨を枯らします。 면역이 약해진 이유는 우리들의 근심이었어요. 免疫力が落ちる理由は私たちのこの魂の憂い、心配事でした。 한 부부가 뽀뽀를 하려고 그러면 아이가 뽀뽀를 못하게 하는 거예요. お母さんとお父さんがキスをしようとすると子供が嫌がります。 질투예요, 질투. 嫉妬しているのです。 여자들도 질투가 많죠? 女性の方が嫉妬しますよね。 이 그림을 보면 알 수 있어요. この絵を見たらわかります。 저 얼굴 좀 보세요. 彼女の顔を見てください。 그런데 이 마음 질투는 뼈를 약하게 만들어요. この嫉妬は、骨を枯らします。 穏やかな心は身の命である。しかし興奮は骨を腐らせる。箴言14の30。 아, 면역을 약하게 하는 게 질투심이에요. 免疫を落とすのは嫉妬心でした。 근데 최고로 면역을 약하게 하는 것이 또 있어요. あともう一つ免疫を落とすものがあります。 그것은 죄책감이에요. それは罪悪感です。 즉 하나님은 우리 죄를 용서하셨는데 나는 내가 죄값을 져야 된다고 하는 것이에요. 神様はすでに私たちの罪をあがなってくださり許してくださったにもかかわらず、その責任を自分で取ろうとすることです。 그래서 내가 나를 자학하는 거예요. そして自分が自分自身を痛みつけます。 그래서 이 자가면역 질환이라고 하는 것은 내가 나를 공격하는 병을 자가면역 질환이라고 그래요. この自己免疫疾患は自分の細胞が自分の臓器を痛め攻撃することが自己免疫疾患です。 여러분 죄 많이 졌죠? 皆さん罪たくさん犯しましたよね。 죄에 대한 책임 져야죠? その責任皆さんが負わなければいけませんか？ 죄를 졌으니까 책임져야 되잖아요. 罪を犯したのですからその責任を負わないといけないんじゃないですか？ 그런데 세상의 도덕은 네가 도둑질하면 네가 감옥 가야 돼. 네가 사기치면 네가 당해야 돼. 라고 얘기해요. しかしこの世の道徳はあなたが盗みをしたのであればあなたがその責任を取らなければいけない。あなたが詐欺をしたのだからあなたがその責任を取らなければいけないと教えます。 근데 특별히 일본인들은 마음이 정직하기 때문에 그 죄에 대한 책임을 본인이 지려고 하는 성향이 많았어요. この日本の方々は特にとても誠実で正直な国民なので何か過ちをし罪を犯した時に自分でその責任を取ろうという性質があることが分かりました。 그래서 의외로 일본 분들이 죄책감이 많았어요. そして意外と日本人の方々にたくさん見られたのがこの罪悪感でした。 우리가 죄를 짓는 이유는
사단이 우리에게 죄에 대한 생각을 넣어주고 내가 그것을 죄를 졌는데 이 죄값은 예수님이 지셨다고 하는 거예요. 私たちが罪を犯したのはサタンがそういった考えを植え付けてき、私たちが罪を犯しました。しかし私たちがその犯した罪をすでにイエス様があがなってくださったのです。 그런데 사단은 죄를 넣어주고 죄를 지면 죄값은 네가 지라고 하는 거예요. しかしサタンはその罪を植え付けてき、そして私たちが罪を犯した後、その罪の責任はあなたが取りなさいと言ってきます。 즉 내가 잘못한 것은 죄를 만들어낸 게 아니고 사단이 넣어준 죄를 내가 잘못 사용한 것뿐이에요. 私が間違えたことは、私が何か間違いを作り出し行動したのではなく、サタンが植え付けてきた考えを間違って選択してしまったのです。 그 주님께서 원하시는 것은 네가 나를 선택하지 않고 사단을 선택해서 죄를 졌지만 죄값은 내가 질 테니까 다음부터는 사단을 선택하지 말고 나를 선택해다오. 이것이 주님께서 원하시는 거예요. イエス様が私たちに望んでいるのは、あなたが間違った選択をし、サタンを選んでしまったけれども、でも次からはサタンではなく、私を選びなさい。私はすでにあなたがその間違った選択をしてしまった責任をすでに私がもう引き受けたから、私があがなったから、次からは私を選びなさいとおっしゃるのです。 죄에 대한 책임은 예수가 지시겠다고 하는 거예요. 罪に対する責任はイエス様が背負ってくださるとおっしゃっています。 그분이 원하시는 것은 생각이 들어올 때 이제까지는 너는 사단을 선택했지만 다음부터는 나를 선택해다오. 이것만 원하시는 거예요. イエス様が望んでおられるのは、今までは2つの考えが入ってきたときにサタンを選んでしまっていたけれども、これからはサタンではなく私を選びなさい。イエス様はそれを望んでいるのです。 이것을 죄로부터 돌이키는 거라고 얘기해요. これを罪から悔い改めると言います。 다른 말로 얘기하면 회개예요. 言い換えますと悔い改めです。 회개는 자기를 자학하고 자기를 괴롭게 하는 게 회개가 아니고 죄로부터 돌이키는 것을 회개라고 그래요. 悔い改めは自分を傷つき、そして自分を苦しめるのではなく、悔い改めというのはその方向を変えることです。 죄에 대한 책임은 예수님이 다 지셨어요. 罪に対する責任はすでにイエス様が補ってくださいました。 우리는 믿음으로 구원 얻는 것입니다. 私たちは信仰によって救われます。 근데 이 죄책감이 우리들의 뼈를 가장 아프게 만드는 거예요. しかしこの罪悪感が私たちの骨を枯らすのです。 죄책감으로부터 벗어나세요. この罪悪感から解放されてください。 일본인들은 정직하고 도덕도 잘 지키지만 하늘의 도덕을 더 잘 지켜야 돼요. 日本の方々はこの世の道徳を本当によく守ります。そしてとても誠実で忠実です。しかしこの天の道徳をこの世の道徳より守る必要があるのです。 이렇게 정직한 분들이 하늘의 도덕에 정직하면 얼마나 많은 사람들이 구원을 받을까요? このように正直で忠実誠実な方々が天の道徳を守ればどれほどたくさんの方々が救われるでしょうか。 여러분 꼭 승리하기를 바랍니다. 皆さん勝利することを願っています。 罪の意識は当然カルバリーの十字架のもとに置くべきである。自分の罪の多さを意識し続けることは命と真の幸福に対して毒を注ぐことになる。今イエス様がこう語っておられる。すべて私に任せなさい。私があなたの罪を取り去り、あなたに平安を与えよう。もはや自分を責めることはない。 자기를 자학하지 말라고 한 거예요. 自分を責めることはないとおっしゃっています。 그것은 그리스도인들이 할 일이 아니에요. 自分を責めることはクリスチャンがすることではありません。 그것은 자기 힘으로 구원 얻으려고 한 이방신들이 하는 거예요. それは自分の力で救いを得ようとする他の宗教のすることです。 예수님이 죄값을 다 지셨는데도 사람들은 믿지 않는 거예요.
イエス様がすでに私たちの罪をあがなってくださったにもかかわらず、人々はそれを信じません。 세상에서 가장 먼 데가 동에서 서까지가 가장 멀어요. 世界で一番遠いのが東から西です。 그래서 주님께서는 내가 네 죄를 동에서 서까지 옮겨놨다고 얘기해요. イエス様はあなたの罪を東から西まで移したと言います。おっしゃっています。 主は我らの罪に従って我らをあしらわず、我らの不義に従って報いられない。東が西から遠いように、主は我らの咎を我らから遠ざけられる。詩編103の10、12。 한 청년이 왔는데 오늘 아까 간증했던 그 장로님의 조카인데 이 청년이 온 몸이 아토피예요. ある青年がセロナムに来ました。先ほど証しをした長老さんの、甥っ子です。体全身がアトピーでした。 이 청년은 자기가 모든 것을 다 책임지려고 하는 사람이에요. 彼はすべてのことを自分で責任を取ろうという性質を持っていました。 스트레스가 오면 풀 길이 없는 거예요. ストレスがたまるとそれを発散することができなかったのです。 그는 하나님을 믿지 않기 때문에 하나님께 맡기지 못하는 거예요. 彼はクリスチャンでなかったので、それを神様に委ねることができませんでした。 그래서 온 몸에 아토피인데 이 청년이 이 아토피를 고치기 위해서 우리 세로남에 왔어요. 体全身がアトピーでした。そしてこのアトピーを癒すためにセロナムにやってきました。 이 아토피는 아까 얘기한 것처럼 자가 면역 질환이에요. このアトピーは先ほど、言ったように自己免疫疾患です。 자기 면역이 잘못돼서 면역체가 자기 몸을 공격하고 있는 거예요. この自分の免疫システムに異常が起き、自分の体を攻撃するのです。 자기 죄에 대한 책임을 자기가 지려고 하는 거예요. 自分の罪の責任を自分が責任を取ろうとしているのです。 근데 이 청년이 복음을 받아들이기 시작하는 거예요. この青年が福音を受け入れ始めました。 이 고쳐지는 과정을 설명을 하는데 들어보도록 합시다. この癒されていく過程を、説明しています。証を聞きたいと思います。 네, 이때는 その時は手がこんなに腫れていて、指を正しく曲げることさえできませんでした。3週間から4週間ほどずっとこうして過ごしていました。 엄지랑 검지로만 이렇게 3주 4주를 살았고 씻을 때 너무 洗う時もとても痒くて、手首や腕にも症状が現れました。体中にカビが生えた感じがしました。 낀 느낌? 그래서 제 몸을 보면 또 だから自分の体を見るとまたゾッとしてしまいます。 또 ゾッとするとますます悪化する悪循環が続いたんです。その時は特に失神からの漏れ出しが一番ひどくて、その瞬間に写真を撮りました。 양치하다가 歯を磨いている最中に突然漏れ出してきました。 저게 다 진물이에요. その全てが漏れ出しでした。 목에 首にはなかったのに漢方薬を飲んだ後に首にも現れました。 면역 免疫抑制剤も副作用がとても強くて、私もとても辛かったのでそれをやめることにしました。 다행히 幸運なことに新しいスタートを切ったニュースタートセンターに参加しました。最初に参加した時は自尊心が非常に低く、うまくやっていけるか心配もたくさんしました。 지낼 수 있을까 걱정도 많이 했는데 その後薬の服用も完全にやめました。免疫抑制剤や軟膏など 4,5 日でとても良くなりました。皆さんもご存知の通り、 만에 엄청 좋아졌거든요. 다들 아실 거예요. 日に日に肌が良くなっていくと言われました。心配せずに鏡を見ないか、神様を見つめながら神様に頼り、 바라보고 ますます良くなるという信仰でこれからも生きていこうと思っています。 믿음으로 앞으로도 계속 살려고 합니다. 이제 正直言ってアトピーになって良かったと思うこともあります。 이런 곳에 セロナムに来ることができ、自分が想像してもいなかった新しい人生をスタートすることができたからです。 아토피가 와서 잘 됐다 싶을 때도 있어요. 저는 나가서도 이제 今は教会にも一生懸命通っています。 다니고 언제 어디 いつでもどこでもここにシェルターがあるので安心できます。 쉼터가 계속 있으니까 좀 안심이 되고 그때는 치료 목적이 その時はアトピーの治療目的としてではなく、霊的向上のために来たいなと思っています。 오고 싶을 정도로
また戻ってくるくらい少し頼もしいと感じています。 며칠 만에 어떻게 이렇게 나을 수 数 있죠? 日でここまで回復しました。 마음이 바뀌니까. 心が変えられたのです。 특별히 면역은 더 빨리 증상이 나타납니다. この免疫疾患はより早く効果が出てきます。 이렇게 심한 사람이 어떻게 이렇게 こ 회복이 のように 됐을까요? ひどかった人がどのようにここまで回復したのでしょうか。 우리들은 우리들의 인간의 능력 가지고 고치려고 그러면 고칠 수가 없어요. 私たち人間の力で癒そうとするときには限界があります。 하늘의 초자연적 능력이 들어와서 우리를 고칠 수 있어요. 天の超自然的な力がやってき癒していただくのです。 私たちを回復させる力は超自然的でなければ価値がありません。悪の支配を人々の心から断ち切ることができるのは神の力であるイエス・キリストの力だけです。 그가 과거에 믿었던 안 믿었던 관계없어요. 와서 주님을 찾으면 하나님께서는 구분하지 않고 치료를 해주시는 거예요. 過去にイエス様を信じていても、イエス様を信じていなかったとしても、それは全く関係ありません。イエス様を探し求めれば、差別することなく皆に出会ってくださるのです。 복음을 오해하지 말고 곡해하지 말고 바로 있는 그대로 받아들이면 치료가 된다고요. 福音を誤解せず、違った視点から見るのではなく、ありのままを受け入れれば回復に至るのです。 福音をその純粋さと能力のまま受け取るとき、それは罪に由来する病気を治す治療薬となる。義の太陽はその翼に癒しを携えて昇る。マラキ 4-2。 우리에게 치료의 그런 지름길을 하나님께서 말씀하셨어요. イエス様が私たちにこの癒しの近道を教えてくださいました。 이제 우리는 그 길을 선택하기만 하면 되는 것이에요. 私たちはその道を選択すればいいのです。 아까 보셨죠? 즉 불치병 환자들이 더 빨리 일어날 수도 있다고 하는 거예요. 先ほど見たように難病の人の方が早く立ち上がる場合もあります。 의사가 안 된다고 하는 그런 병, 사람들은 안 된다고 하는 그 병이 더 빨리 나을 수도 있다니까요. 医者から諦められ、そして人は治らないという病気が早く治るかもしれません。 그것은 내가 할 수 없는 것을 주님께 맡기니까. 私ができないことをイエス様に委ねた時です。 여러분 이번 교회에 꼭 가지고 온 소원이 이루어지기를 바랍니다. 今回皆様がここにセミナーに参加している間、皆様の願いが叶えられますように祈っています。 우리 할 수 있죠? 皆さんできますよね。 데키루! 우리 한번 구호 외칩시다. 皆さん一緒に言ってみましょう。 원, 투, 쓰리, 데키루! 예.